ていました。なんか屋根ついてる。雨が当たって早く落ちないようになんか屋根をつけてあります。赤い梅の花はまだつぼみです。白い梅の花はぼちぼち咲いてます。ぼっちぼっち。今日はアクアパッツァを作りたいと思います。お乳のギアでキャプテンスタックのダッチオーブン買いました。タイピー、ハマグリ、イタリアンパセリ、トマト、オリーブオイル、ニンニク、あとお餅でも焼こうかなと思います。アクアパッツァ。リム君ゲップした。